乾杯。本日のお料理はひたすら煮込むシリーズですね。ひたすらストーブに置いて煮込んで終わりです。寒いですこれ。寒い。やります。失礼します。あざ、うまっ。うん、うまい。このわずかなブルーモーメントタイムがやばい。ブルーモーメントタイム。ブルーモーメントタイム。確かに降ってきた。そうなんだ。俺いい感じで焚き火仕上がってきてるのにさ。うん、うまっ。うまい。結構ガチめじゃないですか。うわ。
うわちゃんとご飯もできてる。マジか。広っ何ここのそして一気にニンニク臭くなったここの部屋。いやいいじゃないですか。よーしいただきましょう。おやすみなさいませ。おはようございます。エツです。